彼女は親友がご飯を一さじ盛り、さらに辛い豚肉いためを取るのを見て、瞬時に前世の記憶を呼び起こした。前世では親友がわざとぶつかり、食事を彼女に浴びせかけ、心配するふりをして、さらに自分の食事まで、彼女の顔にぶちまけたのだ。前世の経験から、ジオンは親友が、今回も何か菌でいると即座に理解した。相手が同じ手を使おうとしたその時、彼女は身をかわし、親友を転ばせた。二人の無様な姿を見て、ジオンは心の中で開催を叫んだ。なぜなら、その男性同僚こそが、前世で彼女を死に追いやった夫だったからだ。彼女は突然歩み寄り、이거 자기가 제일 아끼던 셔츠. それがとても高価なシャツのようだと指摘した。その言葉で親友は気づいた。男のシャツは高級ブランド品で、事態は深刻だと。しかし親友は夢にも思わなかっただろう。これがジオンの復讐の第一歩に過ぎないことを。1ヶ月前、ジオンは病院で末期の胃がんと診断された。しかし義母と夫はそれを知っても、同情するどころか、さらに彼女を追い詰めた。이제 일 좀 풀리나 했는데 재수없게 이게 뭐야 진짜. 사람이 일을 해야지 병도 이기는 거야. 회사에도 알 생각 말고 다닐 때까지 다녀. 抗がん剤治療中、親友だけが寄り添ってくれたのが救いだった。 옆에 내가 있다는 거 잊지 마. 나랑 오래오래 살아야 돼. しかし、病院でジオンに生きるよう励ましたばかりのスミンは、その足でジオンの家へ向かい、夫とまるで新婚夫婦のように愛し合っていた。何も知らないジオンは入院費に悩み、夫に電話しても繋がらず、金を取りに帰宅するしかなかった。しかし、彼女は玄関でスミンの赤いハイヒールを目にする。ゆっくりと寝室立ち近づくと、中の会話が晴天の霹靂のごとく、彼女を襲った。 걔네 아빠가 암으로 죽었잖아. 뭔가 시들시들하고 말라가는 게 이따다 싶어갖고 내가 잽싸게 가입했지. 10억이었나? 내가 가서 바람 쐬준다 그러고 살짝. 夫の非情さと親友の裏切りに、ジオンの怒りは限界に達した。彼女は部屋に飛び込み、この裏切り者たちを激しくバった。しかし夫は親友をひさし、手を伸ばしてジオンを突き飛ばした。ジオンはガラスのテーブルの角に激しく頭を打ちつけた。彼女は自分の人生はこれで終わったと思ったが、目を開けるとなんと過去に戻っていたのだ。 왜 이렇게 넋이 나가 있어? 안경을 안 쓰고 손에 왜 들고 있고?